いよいよ、9月の16日にチケットの一般発売が始まるフォースターズ2017ですが、ここで追加曲を発表したいと思います。なんとあのミュージカル映画ラ・ラ・ランドからアナザ・デイ・オブ・サン、こちらの曲が、追加になりました。僕自身、ラ・ラ・ランドの映画が大好きで何度も見てるんですけど、あの曲もすごく好きなので、歌えることが楽しみです。ぜひ楽しみにしていてください。そして、私が過去に出演しましたミュージカルロミオ&ジュリエットからもまた追加曲が発表されます。僕は怖いという曲です。はい、ロミオのソロ曲で、これから死に向かっていくんじゃないかっていう、なんかわかんないけど怖いよっていう、ただただ怖い怖いって言ってる曲ですけど、これすごく名曲なんです。ぜひ皆さん楽しみにしていてください。すでに発表されているオペラ座の怪人、レ・ミゼラブル、エリザベート、そんな、たくさんの作品の他にもまだまだ、眠った名曲がこれからどんどん出てくるので、それも楽しみに待っていてください。バイバイ。